めた氷が動き始める白鳥の群れが大地を離れる潮風に混じり花びらが一つ人々は長い眠りから覚める春だオホーツクが燃えシベリアが燃え北半球が燃えている春だそれなのに僕たちは今日も都会の片隅でスクランブル交差点の信号が変わるのを待っている地球春だ地球ゆっくりと回り始め
皆様こんばんは、野口五郎です。今日はようこそお越しいただきました。ありがとうございます。すっかりこの春になりまして、春というよりももう初夏の香りがこの漂ってるっていう感じですけどもね、桜も散って、そして今この緑が一番綺麗な、時期ではないかなと思いますけども、四季を通しまして歌というのはいつ歌ってもいいものなんですが、特にこの春に歌うと言いますのは何かこの新しいこと、素晴らしいことが始まるようで大変に気分がいいもんです。しかも今回はこの日生劇場、僕は本当にこの劇場で歌うのが夢でした。今日このステージが、最終回になってしまいましたけども、今日は僕の大好きな歌、そしてこのリサイタルのために作った新しい歌を皆様にたっぷりと聴いていただきたいと思います。今聴いていただきました2曲もそうなんですが、第1部の方では特に新しい曲を皆さんに聴いていただこうと思っております。さて続きましてなんですが、しかしこうして見てみますとなんですね、非常にこのおしゃれをしていらっしゃる方が多くて、一見こうパッと見ましてね、おしゃれをしてるなっていう方もいらっしゃれば、何気ない洋服を息に着こなしている方もいらっしゃいますし、おしゃれはしてるんだろうけどっていう方もいらっしゃいますけども、どんなにこのファッションが変わりましても女の人っていうのはどっか変わらないところがあるんですね。今日お越しの皆さんも、そして昔話のヒロインも